ちらの床下換気扇を今日は変えていきたいと思います。まずは外していきます。取り付けるのはこちらの高須産業 TS350 を2つ交換していきます。まずは電源線を抜きます。まずは床下に潜るためにここを開けていきます。ここから潜っていきます。まずこちらを開けていきます。スポンジも入ってる。蓋を壁に取り付けていきます。それでは床下に潜っていきます。まずは換気扇を外していきます。コードは前回外してありますので、とこにマーキングをしていきます。で、一回取り外します。こちらで穴が開いたので、こちらで開けていきます。
ないところは振動ドリルが来ていきます。配線が終わったので動作テストをしてみます。コンセントを挿してオンになっています。こちらが前つけていたまだ交換しない方の換気扇で、これが新しくつけた換気扇です。動作していますので隙間をシリコンで留めていきたいと思います。
ちょっと汚いですけど、一応これで完成です。以上、取り付け終了しました。